こんばんは。ナイト2000につきましてコメントありがとうございます。今回はですね、ディーンさんと読めばいいのかな、自分もナイト2000乗ってます。自分のは TPI なんですが、やっぱりキャブは不安定になりますか、というふうにね、お問い合わせいただいております。むちゃくちゃ調子いいです。キャブレターエンジンね、実はね、新品に乗せ替えてもらってるんですよ。ですんで 5700cc になってるんですけども、本当ピカピカでございますんで、エンジンの方はむちゃくちゃ調子がいいですね。もうドロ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 とね、非常に重苦しいと言いますか、武骨な音を鳴らしております。まあなかなかね、運転する機会ないんですけどもね。はい、で野島さんのボイスなんですけども、あれはね CD じゃなくて SD カードをねたくさん入れて、でこうセレクトした音源をいろんなねアクションのたんびに呼び出してくれてるんですよ。それからオリジナルの、このために作ったオリジナルの音声も入ってるんで、豪華版ですね。本当にね、ここまでね、こだわったものはなかなかないんじゃないかなと思います。で、オーディオ、そうですね、オーディオはね、CD プレイヤーがついてますんで、CD、DVD プレイヤーが内蔵されてますんで、そちらの方でね、2発ある、画面で操作しております。いや、ナイト2000ですか。すごいですね。やっぱり夢を叶えたんですね。これからもよろしくお願いします。それでは失礼します。